夏、動物たちにさらなる事件が。早朝の神奈川県鵠沼海岸、サーファーの聖地に颯爽とやってきたのはアイリッシュセッターのピノ君。ピノ君の特技はサーフィン。この夏サーフィン全国大会のアニマルクラスで見事初優勝。初めて海を訪れたのは2年前。すぐにサーフィンに心奪われ、それからというものご主人とほぼ毎日練習を重ねてきたといいます。その腕前は、元気よくご主人と一緒に沖に向かうピノ君。サーファーたちに混じって波を待つピノ君。犬が上手にサーフィン、これはもう事件です。なんか他のサーフィンしてる人よりも上手い。たまにこう後ろから波が来て、バーッと何がしてもしっかり後ろについてみます。最近は行くよっていうと、こうちゃんと体重を高めたりして、ボードがこうある時にペンをかけて耐えたりするときも。得意のバランス感覚で夏を制したピノ君はまさにヒーローそのものでした。